チョリッソ。はいどうも皆さん、これじゃあ今回もね、またまたマインクラフト見ていきたいと思います。まあ今回はどういうマインクラフトと呼びのいいのか、正直わかりません。は？考えろよお前。いやふざけてんのかお前。まあ僕はちょっとね、思いつかなかったので皆さんに頼みたいと思います。この動画を一番最後まで見て、どういうマインクラフトですか教えてください。一番いいコメントは固定しますのでよろしく。いや、これは、1000ブロックの距離？あ、まさかこれレースですか？なるほどなるほど、いいね。レースは面白いですよ。みんな誰が一番速いと思う？僕は正直に、わー、わかんねえ、馬だと思う僕。馬にします、僕は馬にします。お願いします。馬がなんか一番速そうな感じがする。プリーズ。お、うわ、船とトロッコ同じ速さなの？へぇー、船とトロッコの勝ちです。ちょっと切れた。船2分5秒、トロッコ2分5秒、馬2分13秒。惜しいね。豚遅っ。まあ豚をバカにしないでおきましょう。そしてストライダーが2分19秒。なるほど、豚がダントツ遅いですね。はい、バカにしてるわけではありません。事実を言ってるだけです。さあこれはなんでい。はいはい、あ、金床置いてますね。はい、何すんの？自分を殺す気か。あ、危ねえ。さあお次は何でしょうか。オーマイゴッド、でかこの体。いや待って、お前絶対死ぬって。これ常識がなってない、常識がなってないよね。わらら、はい、君何をしてくるんだい。ちょっと楽しみにして。 Oh my god man、 何ですかこれ。頭が痛くなる、本当に。なんで家が反対になってんの？家が90度傾いとるやん。何すんのこれ。こうやって見るか。何が起こるんだ。おお。え？Oh my god。ちょっと待って。Oh my god、 頭がやばい。頭がもう爆発する。どっち向けばいいのかわかんねえ、本当にこれ。こういうこと？Dude、 ちょっと待って。 OK、 ボタン押してくれた。 OK、 危ねえ。でもそこは見たくない、その家の方向見たくないから、ちょっとどっか違うとこ飛んでって。 Oh my god、 はぁ、今体力僕の 83% 使ったわ。あいあいあい。 Yeah、 君、 Oh my god、 何ですかいこれは。ポータルがたくさんあるんだけど、いや、よーく見ると、見て、ブロックがちっちゃくなって、ポータルがいっぱいつながってるんだよ。で、そのつながってるポータルの真ん中にもポータルが1個ある。そんなに凝ってませんよ、これは。これは頭は大丈夫です。入れるの？入れるだろ、絶対に。入れよ！姉さん行けよ！イエス！え？え、待って、これ何がすごいの？これな、それだけ？それだけ？がっかりしたんだけど今。それだ、僕も正直がっかりなんですけど。皆様、マインクラフトを例えば、友達と遊んでいて自分のチェストの中身の宝物を盗まれたことはないですか？僕はないです。はい、あんまり友達と遊んだことあんまないので、まあこれはね、宝の隠れ場所を紹介してくれるらしいです。おお、まさか空に隠すの？違う、エリトラ。オーマイゴール、オーマイゴール、何が起こるんだ。あー、奈落に嫁るのか。おお、オーマイゴール、オーマイゴール。え、いや天才すぎ。奈落をうまく利用して、ここに奈落を通じてしか入ってこれないのか。いや、もっといいのは、この石を使うんじゃなくて黒曜石とか岩盤を使えたら、もうちょっといいんですけどね。まあでも10点中9点でいきましょう、これは。よかった。
もうこれ今回何を見るのか分かんないんだよね本当に。おボタンが地面にたくさんあります。ウィザー。やばいよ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 。お。お前ちっちゃいウィザーだけだぞ。なんでそんなビビってんの。意味わかんねえ。まあまあまあ皆さん、はい、準第1号がちょっと逃げちゃったので第2号です。よろしくお願いします。さてちっちゃなウィザーくん、何をやらかすんだい。お前が戦うぞ。え、ハチとウィザーが戦うの。いけハチ。僕正直ハチ応援するよ。ハチ応援するよ。僕頑張れハチ、お願いします。頑張れウィザー。ちょっと回復してるけど。ノーメン、カモン、ドゥー。おー、ナイス。いけ、ウィザーを倒すんだ。わかったか、ウィザー、ナイス。体力半分以下。ハチの勝利。ありがとうございます。お前らよくやったぜ、本当に。いやー、みんな、マインクラフトの真のボスはウィザーではなくてハチです。覚えておいてね。さてと、あ、みんな、この人、アイテムフレームと地図を持ってるよ。何かするのか？何か面白いことするのか？何をすんの？何をすんの？待って、何をすんの？ハチミツブロック。ハチミツブロックや。そっかそっか、ハチミツブロックって、落下するときにくっついてるとゆっくり落下するんですよ。おぉ、これはひどいわ。これはひどいわ。友達呼んでこい。おー、友達来た。君、あー、みんな蜂蜜があるから、おあー、飛び込んでも死なないよ。行けよ。さて、お次はね、皆さん、マインクラフトで一番早く死ぬ方法って考えたことありますか？まあ多分落下死とか奈落にそのまま落ちるとかあるじゃないですか。だけど、マインクラフトで一番遅い死に方は何なのか確かめてみましょう。わかんねえな、僕。なんだ、氷で死ぬとか雪で死ぬとか。あ、雪バケツ持ってる。ウェイ、水？マグマ？ウィザー、あー、なんだっけあれ、なんだっけあれ。ウィザーローズだ。おー、面白くなりそうだね。ウィザーローズ、火でしょ、マグマブロック、雪。どっちの方が、どっちが、僕正直雪が一番遅いと思うよ。水では窒息死ができるから。さあ雪よ、来い雪。おっしゃ、マグマはもう死んだ。マグマ2秒で死んだ、早すぎだろ。水は10秒。やった、雪が勝った。水が10秒、マグマが2秒、ウィザーローズが12秒、火が12秒、マグマブロックも12秒、雪が48秒。イエー、雪。さあ僕はちょっとすごいものを見たいです。見してください。お、何者。おー、うわお、ダイオン、綺麗に回ってんな、おい。お、まさか。お、オーマイガード、オーマイガード。やあ、ドゥー、こうやってさ、素晴らしい図形を作る。これは美術の綺麗なもの。美術の素晴らしすぎる。バブロブロ、ルーブル美術館に行った方がいいぞこれ。オーマイゴッド。次、おお。ごめんなさいね、こんなリアクションして。なんか、いやーでもほんと全部綺麗だったわ。だってほら見て、まず弓が回ってるの。オーマイゴッド、綺麗すぎるでしょ。そして次、自分が動いた方向に捉えてるとこ全部向くから、こうやって綺麗に移動するんですよ。はっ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 は。そして最後になんかここの一番下ズームインしてくれないけど、あれはエンドクリスタルなのか。でこうやってなんか、おー、球体を作ってる。素晴らしい。あー、すごいもの見たいって言ってすごいもの見せてくれましたね。ありがとう。
さあ最後です。最後にまたすごいもの見るのか、それともめちゃくちゃつまんないもの見るのか、どうだ。ネザーライトの剣で雲の巣叩いて何をしてるんですか君。雲の巣叩くだけじゃちょっとすごいことにはなりませんよ。もっとすごいもの見せないと僕はちょっとびっくりしないからね。お、何かありそうだ、何かありそうだ。なかなか悪くないじゃないか。おお、これなんか、お、待って、今ちょっと頭がこんがらがった一瞬だけ。見て見て、みんなよーく見てくださいね。一番上のてっぺんをずっと見てると、いきますよ、結構上に飛んでるように見える。上に飛んでるように見えない？見えるよね。僕だけじゃないっしょ絶対に。うわなんで馬がこんなにいっぱいいんの、なんで馬がこんなにいっぱいいんの。みんな、お前落下死させたら僕切れるからな、やめろよ。ひどすぎる、ひどすぎる、見損なった。まあ皆さん、ちょっと最後の最後はちょっと切れたんですけど、なかなか悪くない動画でしたね。それではみんな、今回も見てくれて本当にありがとうございました。もし面白かったらぜひチャンネル登録、あと高評価もよろしくお願いします。そんじゃあね、また次回お会いしましょう。 3, 2, 1 アディオス。